東京の朝は冷え込みます。古い畳の匂いが鼻をつきます。一人分のお茶を入れました。湯飲みから立ち上がる湯気。それは私の吐息のようです。定年を迎えてから数年、時計の針の音だけが響きます。カチカチと、私の残りの時間を刻みます。ふと机の上の写真を見ました。セピア色に焼けた古い写真。そこには笑い合う少年二人。故郷のあの丘の上です。押し入れの整理を始めました。ほこりをかぶった段ボール箱。その底から一枚の紙が出ました。45年前の赤い督促状です。裏には鋭い筆跡の走り書き。親戚のおじさんの声がよみがえります。お前のせいで家は終わりだ。一生逃げ続けて生きるがいい。心臓がドクンと跳ねました。あの時、私は何も言えなかった。ただ、予期車に飛び乗りました。手のひらに汗がにじみます。怒りと情けなさが混ざります。このまま終わっていいのか。死ぬ前に言わねばならない。チャイムの音が鳴りました。孫のみゆが立っています。おじいちゃん、まだなの？彼女の顔は曇っています。就職活動に失敗した彼女。どこか投げやりな雰囲気です。彼女はスマホをいじります。こんな田舎、何があるの？ Wi-Fi とかちゃんとある？私は何も答えませんでした。ただ古いカバンを閉じるだけ。彼女の若さが眩しい。そして少しだけ恨めしい。行こう、みゆ。私の声が少し震えました。東京駅は人であふれています。誰もが前だけを見て歩く。新幹線のホームに立ちました。冷たい風が吹き抜けます。チケット持った？みゆが面倒そうに聞きます。手に握りしめた片道切符。指先が白くなるほど強く。駅弁の匂い。足早に去るサラリーマン。45年前の自分を探します。あの日もこの駅でした。でも景色は全く違います。もう戻れないかもしれない。ふとそんな予感がしました。新幹線が滑り出しました。ビル群が早く流れます。みゆは隣で眠り始めました。若い寝顔は何も知りません。私が背負ってきた黒い影。村を捨てた裏切り者の烙印。富士山が遠くに見えます。あの山を越えればもうすぐ。でも私はまだ知りませんでした。故郷の駅に降り立ったとき、私を待っているのが怒りの声なのか、それとも別の何かなのか。そこに私の居場所はありますか？駅のホームに降りました。冷たい風が頬を叩きます。おじいちゃん、ここがそうなの？みゆが大きなあくびをします。駅前の看板は錆び、色あせています。私の記憶の中の駅とは、
あまりにも違っていました。かつては木材を運ぶ馬車が走り、人々の笑い声が響いていました。今はただ風が吹き抜けるだけ。誰もいないね。みゆの言葉が胸に刺さります。私は黙って歩き出しました。足元で枯葉がかさりとなりました。目を閉じると香りがします。蒸した米の甘く懐かしい匂い。父の作る田中酒造の酒は、村の誇り、私の自慢でした。蔵の中はいつも活気がありました。職人たちの威勢のいい声。大きな杉玉が揺れる音。でも、あの夏の日、すべてが暗転しました。蔵の前に黒い車が止まりました。見知らぬ男たちが土足で蔵に踏み込んできました。金を出せ。契約書はどうした。割れる酒瓶の音。父の悲鳴が蔵の中に響きました。私はただ震えていただけでした。父は空になった酒杯をじっと見つめていました。いつもは大きく見えた父の背中。あの日だけは小さく震えているように見えました。ケンジ、お前は逃げろ。父がぽつりとつぶやきました。俺たちの代ですべて終わりだ。お前は自由になりなさい。父は一度も私を見ませんでした。ご飯の味は全くしませんでした。私は拳を握りしめました。申し訳なさと情けなさで、涙があふれそうになりました。夜の蝶が降りる頃、私は小さなカバンを一つ持ちました。ごめん、父さん。ごめん、みんな。心の中で何度も謝りました。村の入り口にある大きな桜の木。そこを通り過ぎるとき、一度も振り返りませんでした。振り返れば、二度と行けないと思ったから。ガタン、ゴトン。予期者の冷たい振動が、私の罪を刻んでいるようでした。私は村を捨てた裏切り者。自分の名前さえ、捨ててしまいたいと思いました。今、その場所に来ています。誇りだった田中酒造の跡地。そこはただの空き地でした。建物は跡形もなく消え、雑草が冷たく揺れています。私の青春も、ここで枯れてしまったのでしょうか。みゆはスマホをいじりながら、退屈そうに空を見ています。その時、背後から、砂利を踏む音が聞こえました。もしどなたですか？しわがれた重みのある声。私は心臓が止まるかと思いました。忘れたことのないこの声。まさか君なのか？45年間の沈黙が今破られようとしています。振り返るとそこには杖をついた老人がいました。白髪混じりのでも鋭い瞳。その瞳が私をじっと射抜きます。ケンジ、お前なのか？しわがれた声が私の名を呼びました。
45年という月日が一瞬にして崩れ去るような感覚。ヒロヒロなのか？私の声は情けなく震えていました。彼はかつての親友佐藤博でした。でもその顔に笑みはありません。私たちは村の隅にある古い茶屋に入りました。埃をかぶった畳。冷え切った緑茶が二人の間に置かれました。みゆは居心地悪そうにスマホをいじっています。茶柱は立っていませんでした。今さら何の用だ？こうの声は氷のように冷たかった。ただ一度見ておきたかったんだ。村もみんなのことも。私は畳の模様をじっと見つめました。逃げた者の言い訳はあまりにも卑怯でした。お前が夜逃げした後のことを知っているか？ヒロが激しく湯飲みを置きました。お前の親父さんは毎日ど下座をして回ったんだ。借金取りにも村の衆にもだ。胸が締め付けられるように痛みます。息子を恨まないでくれと泣きながら、自分の酒蔵を自ら壊したんだよ。私の知らない45年間の地獄。父の小さくなった背中が目に浮かびます。お前は自由になったかもしれないが、残された者はその影を背負い続けたんだ。みゆがゆっくりと顔を上げました。彼女の目には軽蔑の色が浮かんでいました。おじいちゃん本当に逃げたの？パパもおばあちゃんも置いて？私は何も答えられませんでした。ひどいよ、ずっとかっこいいおじいちゃんだと思ってたのに。彼女は席を立って店を出て行きました。冷めたお茶の苦みだけが私の口の中に広がりました。ヒロが重い腰を上げました。ついてこい。見せたいものがある。お前が一番恐れている場所だ。彼が向かったのは村の外れにある寂れた裏山でした。そこには村の共同墓地があります。夕闇が迫る中、ヒロが立ち止まった場所。そこで私ユール待っていたのは、想像もしていなかった信じられない光景でした。なぜこんなことに？私の喉からかすれた叫びが漏れました。あの場所に何があるというのでしょうか？夕焼けが山際を赤く染めています。カラスの鳴き声が遠くで響きました。ここだ。ヒロがある墓の前で立ち止まりました。私は目をつぶりました。荒れ果てた無縁仏のような墓。それが私の想像していた光景でした。でもゆっくりと目を開けたとき、私は自分の目を疑いました。そこには光り輝く石碑がありました。雑草一つ生えていません。打ち水がされたばかりのように、石の表面がしっとりと濡れています。花立てには季節の菊の花。まだみずみずしく咲いています。誰がこんなことを？私はヒロシを振り返りました。ヒロは黙って空を見上げています。村の連中が持ち回りで掃除してきたんだ。45年間
一日も欠かさずにな。お前の親父さんは最後にこう言った。こうの言葉が静かに胸に染み込みます。息子はいつか必ず帰ってくる。その時、居場所がないとかわいそうだ。村の人たちは父の言葉を守りました。田中酒造の息子を。誰も裏切り者とは呼びませんでした。お前は逃げたんじゃない。守られていたんだよ、検事。甲の手が私の肩に置かれました。その温かさが45年の氷を溶かしていきます。ふと墓石の側面に目が止まりました。そこには父と母の名のもとに、まだ赤い文字で、私の名前が刻まれていました。田中検事。帰る場所なんてどこにもない。ずっとそう思って生きてきました。でも私の名前は、この村にずっと存在していた。ああ。声にならない叫びが喉からあふれました。私はその場に崩れ落ちました。いつの間にかみゆが後ろに立っていました。彼女の頬を一筋の涙が伝っています。おじいちゃん、ごめんなさい。彼女は私の震える手を握りしめました。みんな待ってたんだね。みゆの温かい手のひら。こうの優しい眼差し。私は初めて深く息を吸い込みました。この村の冷たくも暖かい空気を。でもこの旅にはまだ最後にすべきことが残っていました。私が勇気を出して向かった先とは、私は桶を持ちました。ひしゃくで冷たい水をすくいます。石碑のてっぺんからゆっくりと水を流しました。45年分のほこりが足元の土に吸い込まれていきます。お父さん、お母さん。ただいま。遅くなってごめん。みゆが隣で手を合わせます。その姿を見て、ようやく私の旅が終わったと感じました。その夜、広の家で小さな宴が開かれました。村の長老たちが、田中酒造の昔話を始めます。お前の親父さんの酒は日本一だった。あんなにうまい酒はもう飲めないよ。差し出されたのは、この村で作られた地酒でした。一口、喉を通します。辛口だけど後味は甘い。おかえり、検事。誰かが私の肩を叩きました。捨てたはずの私の名前が、こんなにも温かく響くなんて。翌朝、私たちは再び跡地に立ちました。みゆが草むらの中で何かを見つけました。おじいちゃん、見て。そこには小さな桜の苗木がありました。誰かが植えたのでしょうか。私、この村のこと忘れないよ。おじいちゃんがここで生きていたことも、彼女の瞳には、東京で見せていた曇りはありませんでした。私たちの過去は、消えたのではなく、こうしてつながっていくのですね。帰りの新幹線の窓。流れる景色は昨日と同じはずなのに、
不思議と明るく見えました。カバンの中にはひろしが持たせてくれた一升瓶が入っています。また来るよ。すぐにね。心の中で村に告げました。みゆは私の肩に頭を乗せて、すやすやと眠っています。もう督促状を恐れる必要はありません。私は私の人生を誇りを持って歩んでいけます。東京の駅に降り立ちました。雑踏の中でふと思います。私たちは誰かに名前を呼ばれることで生きていけるのかもしれません。たとえ一度は逃げ出したとしても、あなたの名前をずっと守ってくれている人が必ずいます。あなたは今、自分の名前が好きですか？私の名前は田中健二。この名前とともに、明日を迎えたいと思います。ご視聴ありがとうございました。